歯ブラシはきっともういいか、泊まりに来なくてもいいか、眠ったままの君に目をやる。洗面台に立っていた、甘えるようなあの君もごめんね。今さら思い出したりする。ただこの気持ちがパラレルワールドみたいに二つに分かれて壊れそうなの。